全部当たって言おうとった。やはろー、どうもこんばんは。アニメリアクション人ことマジアルミハマーです。現在2024年2月5日月曜17時33分ですね。今日はもう大雨です。はい、闇芝居12期の4話ですね。 D アニメストアで見ていきます。先に軽く自己紹介。はい、僕の本業は大道芸人でありパフォーマーです。ナイトスクープに依頼者で4回、月曜から夜更かし目覚ましび生放送、世界を丸見えテレビ特捜部などテレビ30本以上出演。2022年には深田恭子さんと CM 共演まで果たしております。今は仕事がなくてアニメリアクターやってますけども、リアクター的には多分投稿本数は日本一、間違いなく日本一が再生数の低さ、チャンネル登録者数の伸びなさということでね、まあそれでもしんどくてメンタルボコボコですけども、めげずに一日も休まずに動画投稿を続けてます。ぜひ応援よろしくお願いします。ではいきます。なおアニメ本編は流れませんのでご注意ください。いきます。3、2、1、スタート。寄ってらっしゃい、見てらっしゃい、闇芝居の時間だよ。鏡。引きこもり生活を送る女の話ね。ここサムネイルや。鏡恐怖症という方やね。木本信彦さん。あ、ストーカー？なるほど、まあ好きな男にボロカス言われたことね。木本や。違うわ。ちょっと待って。ちょっと待って。わからへん、わからへん。はい、OK。ちょっと、とりあえずあらすじ読もう。あらすじを読もう。
人里離れた場所で静かに暮らす女性愛。彼女の家には鏡を持ち込んではいけないというルールがあった。ある夜、愛は精神科医の前でそのルールの真相を語り始める。はい、まあまあ、とりあえず引きこもりの女の話ということで、そこに父親が精神科医を送り込んできたと。で、精神科医は、あ、この家には鏡がないんやねと。で、その鏡を見れなくなった経緯とは、まあ好きな音があったんかな。に、お前つきまとってくんなよと。お前、俺の好みに合わせようとして痛々しいねんということを言われて、鏡を見れなくなった。あ、じゃあじゃあ、で、ある日鏡を見てたら、その黒いもやとともに手が出てきて私に向かってきたの。ってことでバチコーンって割った。うん。で、この精神科医は、いやいや、何を言うてまんねん。あんたは美しいねんということで、鏡見てみなはれやっつって渡された。見たら、ぶわー出てきたのが、この精神科医やったと。やっと見てくれましたね。意味がわからん。え、つまりこの黒い上がこの精神科医に化けてたっていうことでええんかな。この黒い上は一体何なの。わからん、わからん、わーい、あ、ほんまにわからへんわ。まぁ、あ、ちょっとこのアニメに関しては毎週、お一人しかコメントをいただけてないんですけどね、毎週、考察を楽しく読ませさせていただいてるんで、ぜひ今回もよろしくお願いします。わからへんわ。どういうことやねん。はい、まぁ、あ、まぁほな、この辺にしておきます。ってことで、闇芝居12期の4話でした。よかったらチャンネル登録、高評価、また応援コメントなどよろしくお願いします。はい、ここから1分ちょいで自己紹介します。興味ない方は切ってください。自分は世界で唯一の技の持ち主であり、この本の著者であり、大道芸人であり、そして子供向けのパフォーマーやってます。普段やればできる諦めない伝えたくて、主に保育園、幼稚園、小学校、子供会などでパフォーマンスをしますが、現在コロナの影響で全く仕事がない状態。今で4年ですね。4年間。はい、まあ仕事も戻ってきてません。で、貯金と節約生活だけでなんとか生き延びてますけども、だいぶ貯金減ってきますね。なくなり次第、これになります。はい、まあそんな自分の本業も知って、ぜひとも応援をしていただきたいんで、説明文にある URL をクリックしていただいて、できたらチャンネル登録応援お願いします。そして、深田恭子さんと出たこの CM の URL も載っけてますんで、ぜひ見てください。アニマルリアクション、その他もろもろスタートした今日で1411日目。長いですね。ただこのチャンネルはもっと長くて、2009年の4月25日からパフォーマーのチャンネルでスタートしてますが、コロナで一気に仕事がなくなり、いつの間にやらアニマルリアクションスタートしてからの約1年5ヶ月分。推定2000本以上、2021年8月18日までのリアクション動画を自らに出て削除されています。なんとか乗り越えたものの、冒頭でも言ったように、ほんまに再生数、チャンネル登録、全く伸びずで、もう正直しんどくて、毎日やめたいやめたい言ってるんですけども、それでも、やればできる諦めない伝えたいと思ってね、もう気合と根性だけで歯食いしばって、コロナになろうがインフルになろうが、一日も休むことなく動画投稿を続けてます。ぜひ応援お願いいたします。以上、アニメリアク職人ことマジダ塾にハマーでした。最後までご視聴いただきまして、どうもありがとうございました。それでは、失礼します。